12月10日午前0時日本時間午前9時までに調べたウクライナの戦況です。後ほど地域別戦況報告で詳しくお伝えしますが、ロシア軍は引き続きバフムト周辺に集中し、駐留するウクライナ軍に圧力をかけています。双方とも損害が出続けています。ロシア軍はバフムトを占領するために多くの損害を払うことを望んでいるかのようです。ウクライナ司令部は防衛を強化し、疲弊した部隊を補充するため、ヘルソンからドンバス、ドネツク、ルハンシクにいくつかの部隊を移動させた模様です。まずは注目したい事柄です。ホワイトハウス、米国大統領府はドイツ政府に対し、ウクライナ軍にレオパルド2主力戦車 MBT を提供するよう要請しました。ドイツの出版物フランクフルター・アルゲマイネ・ツァイトゥングは独自の情報源を参照してこれについて書いています。M1 エイブラムスを提供せずにレオパルド2を提供するように要請するのは、やはりドイツが新しい兵器の供与に後ろ向きだからでしょうか。どうもこの戦争は裏が複雑すぎてとてもわかりにくいです。ロシアの石油ウラルでは1バレルあたり 43.73 ドルで取引されていましたが、上限によりロシアの石油価格は60ドルに制限されました。ウラルのコストは価格上限を下回り、60ドルという数字にどれほどの意味があるのか疑問に思います。ウクライナ国防軍のロケットおよび砲兵部隊は8つの指揮所、11の人員、武器、軍事装備の集中エリア、占領者の2つの弾薬庫を攻撃したと参謀本部が報告しています。どれほどの損害を与えたかは現在調査中のようですが、少なくない数のロシア軍将兵に損害が出たものと思われます。損害状況は分かり次第にご報告します。スロバキアはウクライナ軍向けに口径120および155mm 砲弾の生産を再開しました。先日もご紹介した通り、ウクライナ軍向けの砲弾が今のままでは春頃に枯渇する恐れがあり、生産を急ピッチで始めないといけないと思われていましたが、東欧各国の協力が取り付けられそうで、大量生産のめどが見えてきているようです。ポーランド、スロベニアやチェコも協力する予定で、ウクライナも増産予定です。ウクライナは改造されたソビエトのスポレフ141無人偵察機でロシアの空軍基地を攻撃したとポリティコは伝えています。この情報はエンゲルスとレザン近くの基地での作戦の詳細に精通している2人のウクライナの情報筋によって出版物で確認されました。この出版物なるものを探したのですが、近藤は見つけられませんでした。また手に入れ次第に情報をお届けします。いずれにしても1970年代設計の古い無人機が 600km 以上もロシアの領空を飛び続けていたわけで、ロシアの防空体制はかなりザルであることは明白です。では各地域別の戦況です。ハルキウ市北方面、12月8日にロシア軍はハルキウ北部のテルノバ集落付近で威力偵察を行っています。ロシア軍は定期的に国境地帯で威力偵察や
挑発を繰り返し、ウクライナ軍や国境警備隊などウクライナ軍の兵力を各地に分散させたい、拘束したいと考えているようです。オスキル川ボロバ方面、ロシア軍はクピャンスクから南下したウクライナ軍の前方や側方に要塞線を構築または強化しており、完全に守りに入っています。ロシア軍はスバトボの南西、高速 P66 号線南北 20km 程度の陣地に第1新鋭戦車群の一部を展開し、ここでも要塞線の構築を始めました。この付近のロシア軍は完全に守勢です。どの方面かで攻撃に用いられると思った第1戦車群まで要塞線の守備につかせています。高速 P66 号線と P07 号線との交差点付近でも要塞構築が始まっているものと思われます。クレミンナ方面、クレミンナのチェルボノポピフカ、クレミンナの北 5km とプロシャンカ、クレミンナの北西 15km 付近では激しい戦闘が続いており、ウクライナ軍をプロシャンカとチェルボノポピフカの近くから追い出そうとしました。どちらの試みも成功せず撃退されています。東部リシチャンスク方面、8日に攻撃を行い失敗したロシア軍ですが、9日もビロホリフカに対して攻撃を仕掛けてきました。この攻撃も失敗に終わり、ロシア軍は撃退されています。スピルネ、ベレストーブ、ビロホリフカ、ヤコブリフカ付近のロシア軍は8日の攻撃失敗で後退して再編、補充、戦術的位置の変更を行っている模様です。おそらく体勢を立て直して明日以降また攻撃を行ってくるでしょう。東部バクムット、アルチェモスク方面、バクムット方面ではウクライナ軍の増援が到着し、疲弊した部隊との入れ替えが行われており、一部では反撃が行われています。ソルダー、バクムツク、バクムットでは引き続き激しい戦闘が行われており、双方とも大きな損害を出しています。ウクライナ軍は主要道 T-1302 号線を越えて進撃し、一部の陣地を奪還しています。クリュミフカでは運河の橋をめぐってロシア軍とウクライナ軍が激しく戦闘を行っています。現在橋はウクライナ軍が確保していると思われ、ロシア軍はかなり激しい攻撃を行っています。ウクライナ軍も増援部隊を送っており、こちらの攻防は続くでしょう。マヨルスクに関してはロシア側からはマヨルスクを占領したというような情報が流れていますが、ウクライナ軍が確保しています。東部ドネツク市方面、北側、ウクライナ軍はボジャネの西側で反撃に出ており、一部失った陣地を取り返しています。他にこの地域ではロシア軍の攻撃は行われず、補充・再編を行っているものと思われます。東部ドネツク市方面、南側、マリンカに対しては9日もロシア軍は
激しく攻撃を行ってきましたが、結局市街中心部にも突入できず、郊外でも前進することに失敗しており、何の成果も上げられていません。ノボミハイリフカに対して、ロシア軍は9日も攻撃を行ってきましたが、失敗に終わり、むしろウクライナ軍に反撃され、一部陣地を失っています。市街からも追い出されたと思われますが、確認できていませんので、確認でき次第、マーカーの色を変更します。パブリフカに対するウクライナ軍の反撃は、行われている可能性が高いですが、情報が全く入ってきていません。ロシア側からの情報では、パブリフカに対する攻撃は全て撃退した、と報告されています。南部ザボリージャ方面。ロシア軍は損失を被り続けています。12月7日、ザポリージャ地域のベルジャンスク、トクマク、メリトポリ、エネルホダル、ドニプロルドネ、ポロヒー、バシリウカの各都市でロシア軍が集中していた地域への砲撃の結果、ロシア軍は約240人を失いました。連日の激しい砲撃でドネツク方面からルハンシクに搬送される負傷者が激増しており、おそらく今ロシア軍は負傷者の手当ても満足にできない状態に陥っている可能性が高いです。南部ヘルソン州方面。ヘルソンの方向ではロシアの侵略者は接触線に近いヘルソン地域のウクライナ領に砲撃を開始しました。ヘルソンとその周辺は榴弾砲で攻撃されており、民間人の被害が報告されています。ロシア軍はバフムト、ドネツク市方面では攻勢を強めており、損害を顧みず激しく攻撃しています。一方でルハンシク、ザボリージャ、ヘルソン方面では要塞線の建設を進めており、完全な守勢です。ロシア軍は3倍、5倍の兵力を失ってでも、ウクライナ軍を削っていこうと決意した可能性があり、さらに動員を推し進め、損害を顧みず攻撃を仕掛けてくる可能性が高いと思われます。ご視聴ありがとうございます。今回の新防衛研究チャンネルはいかがでしたでしょうか。今後とも新防衛研究チャンネルをよろしくお願いいたします。コメントやチャンネル登録もどしどしお待ちしております。次回もお楽しみに。